目のトイレ、寝台室の住んでこな、愛ちゃん。入れるだ。これ見たい。タバコ吸うところ。南でタバコ吸う。あれをね、ここで押しとったと。これ函館の桟橋待合室、それから青森の桟橋待合室、ポストあったんですよ。駅にもありますよね。そこに投函した郵便物をここで受け付けて、で、ここで仕分けしてという作業をやってたそうですね、これね。このスタンプ台の後ここにありますのでね。で、この下はね、暖房取ってます。この網戸のとかね、暖房用のパイプライン取ってます。で、ここが仕分けの場所ですね。